イルハートはい、というわけでね、今回はですね、みんなもね、びっくりしたと思うんですけど、大好きアニメのアフレコ会になります。イエーイイエーイ、どんどんパフパフイエーイはい、やっぱりね、みんなのね、反響とかもね、すごいあって、もイルハートもね、めちゃくちゃ嬉しくてね、こう、改めてツナコママとフィジックスさん、本当に本当にありがとうございます。んでもって、ね、イルハートのみんなもね、こう、アフレコのためのさ、こう、ツイッターの投票とか、こう、リプのね、アイディア、ネタとか、ありがとうございます。で、今回はね、こう、ツイッターで投票してくれた選択肢と、別にね、もらったこのアイディアをですね、この投票ボックスに入れて、ランダムに言ってきたいと思います。いや、正直ね、声撮り、ボイス収録が先で、こう、イルハートもね、アニメでどんな風にね、映ってるかわからないので、実際の動画を見てね、みんなと楽しみたいと思います。大好き。ね、それじゃあ早速この間のね、ツイッターでアンケートを取った選択肢からどうぞ。じゃん、バオン。いや、これさ、前から思ってたんですけど、なんでみんなこんなにゾウさんが好きなんですか。いや、だってさ、落ち着いて考えてるとさ、だって全くイルハート関係じゃあ、なんかただのさ、ゾウの鳴き声ですからね。これあれじゃないですか、ツイッターのなんか一番投票数があったやつをやるとかいうやつじゃないですか。それってどっちかっていうと、こう、イルハートがせっかくなら短いし他の3つもやりましょうよ、みんな喜んでくれますよねってやるやつじゃないんですか。で、その動画のコメント欄とかに、こう、イルハートちゃん優しいとか言ってさ、こう、好感度が上がるやつだと思うんですよ。ちょっと、なんですか、もう、とにかくね、他の3つもやりたいと思うので、どうぞ。焼き鳥、掃除機。いやー、まあ今ね、改めて思うと、まあろくなやつがない気もするんですけど、まあアニメの力でね、可愛くなってるに違いないと思うことにします。はい、はい、というわけでね、ここからはね、この投票ボックスを使って、イルハートがね、集めてくれたセリフをね、やっていきたいと思います。これから、よし、ドゥルン。何これ。ですねはい、とにかくやりたいと思います。タピオカ。これはさ、どういうシチュエーションなんだろう。こう、なんかタピオカを飲みたいイルハートが、誰かに全力でアピールしてるみたいなことなんでしょうかね。はい、では次行きましょう。ディリリリリリリリン。これ。これやっていいのかな。とにかくちょっとやってみます。いや、パンカツ信者さんたち。なんだろう、なんかさ、そもそも絶対口パク合ってないしさ、このパクりました感、キャラブレ感いやこれさ、どういう気持ちでみんな見るの、このパクとセリフのこの不一致感さあ、切り替えて次に行きましょう。これだ。これは可愛いね。よし、行きたいと思います。おかえり。
これきっとさ、こう家に帰ってきた時とかなんだろうけどさ、こう帰ってきて玄関に後ろ向きで振り向いてこうお帰りってなんかさ狙いすぎじゃないっていうかさ、帰ってくるの分かってこうさ背後からスタンバイするのちょっとウケるけどまあでもさ、これさイルハート向けなね、こういうのもあるのは嬉しいですね。ありがとうございます。ね、次行きましょう。つるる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 るほい。え、これさえ、これ絶対意図と違いますよね。え、これやるんですか。え、あ、やる。外国語話してほしいです。いや、これ絶対違うじゃん。これさ、なんかさ、あれでしょ英語とかで、なんか喋ってほしいってことじゃないのえ、な、どういう意図でこれ入れたんですかえ、あ、これ、あの、用意してくれるじゃない感じなんですね。あ、自分で考える感じなんですね。あのまあこう見えて、まあ、いるはずね、AK4 級持ってますからね。まあ、アイアムアペンいや、まあこんな感じでしょういや、まあね、いるはずね、 AK4 級、 AK4 級持ってるぐらいですからねまあじゃあどうですかね、今回はね、これくらいで終わりっていう感じですかね。ですね。おい、まあ、とにかくね、こう改めてこう投票とね、アイディア出してくれたイロハートの皆さん、本当に本当にありがとうございます。他のアイディアとかもね、こうまたどっかでやる機会とかもあったらやりたいと思いますので、はい、いやー楽しかったですイロハートは春と秋どっちが好きちょっとバイラと似てません？ちょっと質問考えるのめんどくさくなってません？いやー、春と秋だったら圧倒的に秋が好きです。なんでって、春って花粉が飛んでやがるじゃないですかいや、花粉症がひどいんですよ私。いや、なんかこう見てる人ね、わかるか、うん、どうだろう、わかる人いるかわかんないんだけどさ、ガチでひどい人って、なんか、鼻とか目とかじゃなくて、だけじゃなくて、喉とかね、耳の奥とかも痒くなるらしいんですけど、まあ、当たり前に全部痒いんですよね。なんで、ちょっと、あの、いろはとね、か弱い乙女なんで、こう、花粉症はね、ちょっと辛いので、いや、なんかその、ちょうどいい気温の秋が好きです。あと、お芋が美味しいです。イエイ！